안녕하세요가을입니다お久しぶりの全新商品でございます。ということでね、12月実はあのコンビニ商品なかったんですけど、ちょっと理由を聞いてくださいよ。ちょっと理由ってかもうなんかほぼ言い訳なんですけど、すんごい寒かったんですよあのほんとね、体感温度マイナス19度とかですごい寒かったんですよ。コンビニ新商品ということで、コンビニね、あの買いに行かなきゃなんないじゃないですか。なのにあの連日マイナス19度18度とかで、外に出るなんかもう勇気がなかったっていうか、なんか、まあ、今回はその12月と、まあ、今月の分合わせて、はい、紹介していきたいと思います。だから結構ね量が多かったんですけど、でもやっぱ12月のものが結構なくなっちゃったりとかしたので、まあ残念な部分はあるんですけど、まあそれでもね、あの結構集めましたので、今日ははい12月1月分のコンビニ新商品になります。なんと不思議なことに、今日撮るってことをみんな知らないのに、なんでか今日さっき撮る前にコンビニ新商品見たいですって DM がね3つぐらい来てて、いやーすごいですね。ということで今回のコンビニは、まあ、いつものね GS25、CU、 そして今回はセブンイレブンも、はい、新商品が出てましたので、この3つのコンビニ新商品紹介していきたいと思います。ということでね、じゃあ早速始めていきたいと思います。それでは、今までで一番多いかな、ちょっと雑なんですけど、じゃーんということで、はい、こんな感じですね。19個ですなんか今回はお菓子がね割と多かったんですよ。いつもだったらキンパとか、あとおにぎりとか、あとはなんかハンバーガーとかあるんだけど、今回はそんなにね主食が多くないですね。でもまあコメント欄見るとお菓子食べてるとこ見たいっていう人も多いので、まあ、今回はちょっと違った感じでいいかなと思います。はい、ということで、まあいつもの流れで主食系、このね、おにぎりとかキンパ系から食べていきたいと思います。じゃん、はい、じゃあまずこちら、ロゼタッカエビ三角キンパです。 2XL、2XL とか言って、普通のおにぎりよりもちょっとデカめなんですよ。電子レンジで30秒、はい、じゃあちょっと温めてみました。じゃじゃーん。あ、ちなみにね、あの海苔が韓国海苔みたいに周りに塩がついてるんですよ。で毎回ね、こういうね、私韓国海苔で作られてるおにぎり大好きなんだけど、手がさ普通に汚れんだよねこんな感じで横から見ると入ってるの分かる。結構なんか爆発してるけど、こんな感じ。じゃあちょっと食べてみたいと思います。なんかん、なんかロゼっていうか、なんかパスタみたいな味する。ミートソースパスタ的な味がするロゼタッカエビ感はなんかよくわかんない。ぶっちゃけ本当になんかミートソースの味がするこんな感じ。中身はちゃんと結構入ってます。なんかこっち側から出てきちゃった。あ、中身は最後までマジでちゃんと入ってる。でも味はミートソースまずかないし、この大きさで140円ぐらい、1400ウォンだから、まあまあまあそこまで買ってもったいないっていう感じはしないけど、でもまあ買わないかなって感じではい、次、じゃじゃーん。これが、ロゼとんかつキンパです。で、さっきもロゼだったんだけど、今回ロゼシリーズとして、これとさっきのおにぎりとドリアがね、ロゼ味で出たんだけど、ドリアがちょっと見つからなかったので、はい、この2つ食べていきます。これも電子レンジ30秒。はい、じゃあ開けていきたいと思います。すごいごま油の匂いがやばい。じゃじゃーん。はい、じゃあこちらになります。じゃん、はい、こんな感じです。ロゼとんかつってことで、このねロゼ味のなんかソースと、あと真ん中に入ってるのがこれが、とんかつでございます。とんかつとなんか野菜、キャベツかなみたいなやつとか、あと大根みたいなやつ、こんな感じ。私結構とんかつキンパ好きだから、はい、美味しいと思う。うまく切れてなくて
バラすとボロボロになってしまう。じゃあいただきます。ね、こうなっちゃうのよ。許容範囲内なんだけど、中のとんかつが美味しくないとんかつがメインなんだけど、中のとんかつが美味しくなくて、何が美味しくないって、なんかね、とんかつの中ってさ、お肉が入ってるじゃん。そのお肉が美味しくないの。でもロゼの味とかキャベツが入ってる感じとか、とんかつの衣な感じは美味しいんだけど、お肉感があるんじゃなくて、ちょっとなんて言ったらいいのかな、こうつくねみたいな感じで、肉感っていうよりもなんかこう練り物感がある。それがちょっと微妙かな。これ肉感あったら結構いけると思うんだけど、うん、あとちゃんと切ってほしい。はい、じゃあ次、じゃじゃん。はい、こちらオホンホイクリームパン、はちみつクリームパンです。はちみつクリームパン、多分今年虎年だからか分かんないけど、虎柄ですね。かわいい。この下に見えるのがあんこじゃなくてはちみつなんだって。ではちみつと生クリームのパンで、今日これ食べようかなと思ったんだけど、えっとね、超似たやつで、見て、じゃん、これもあるの。これは四世ウユタルパ、あ、タンパチェンクリームパン。これあの中が生クリームと下が小豆なんだけど、私これ食べたいからさ、ちょっとこれ似てるけど、これ食べるね。週末残ったやつ食べる流れでいこう。じゃあ今からこれ食べます。これ絶対美味しいと思うんだよね。しかも見て、でかいの。めっちゃでかくない？見て、これでかいくていいね。じゃあちょっとどんな感じで入ってるのか割ってみたいと思います。わっ、マジでいっぱい入ってる、見て。じゃあちょっといただきます。こっちが半分はね、旦那さんに残してあげて。パンもパサパサじゃないし、生クリームが甘すぎないし、これ美味しい、めっちゃ美味しい。これめっちゃ美味しいわ。これリピアリ、めっちゃ美味しい。これマジで美味しいわ。これは美味しい。うまい。はい、じゃあ次、じゃじゃーん、ご飯系ですね。じゃん、ヘッパンコパン手仕込みキムチパンということで、キムチチゲのご飯かな。中にこのレンチンご飯が入ってて、なんか多分キムチチゲがあってって感じで、まあ、これ1個でチゲとご飯が食べれるみたいなセットでございます。ですが今日はこれは食べずに、これは週末に持っていきたいと思います。で今回こちら食べます。じゃーん、ナプチャクタンミョンタッカエビです。ナプチャクタンミョンタッカエビ。ナプチャクタンミョンっていうのがなんかこう横に広いさ帯みたいなタンミョンで、このシリーズがナプチャクタンミョンとタッパエ、それからこのナプチャクタンミョンとタッカエビのね2個が出てたんですけど、今日はねタッカエビを買ってみました。あー、こんな感じ。まあよくよくあるやつのやつですね。こんな感じでパウチに入ってて、これを多分入れてまたカバーしてレンチンって感じだね多分。え、めちゃめちゃ膨れてた。結構匂いがすごいな。量は全然多くないですねなんか思ったよりも全然さ量が少なかったまあこっちこういう系はさ量少ないのは分かるんだけど、じゃあちょっと食べてみたいと思います。まずこっちのナプチャクタンミョン、うん、美味しい。こんな感じでレンチンだけどもちもちしてて美味しい。てかね、タッカエビの味っていうかソースがタッパエとかのソースと同じ味なんだけど、タッカエビの味ではない。さっきのおにぎりといい、これといい、なんか料理名と違う味がする。うん、じゃあね、今日はお菓子がいっぱいあるからここらでね一回お菓子食べたいと思います。やっぱね、あのおじんおゲームがめちゃめちゃ流行ったじゃん。だからタルゴナ系のなんか食べ物がめっちゃ多かったので、これはねタルゴナジャングってやつなんだけど、 これはおじんおポップコーン、バターおじんおポップコーンとか言って、なんかすごいねタルゴナに関連したはいお菓子が多かったんですけど、今日はこれを選びました。タイゴナジャングって言って、ジャングっていうのがもともとあるお菓子なんですけど、それのタイゴナ味が出ました。あ、すごいすごい匂い、超タイゴナの匂いする。こんな感じのお菓子です。かわいいでしょ。
甘いの多分苦手な人でも食べる。風味とか匂いはすごいタルコナの匂いするけど、あこれは食べやすいわ。甘いけど思ったよりか甘くないって感じ。タルコナよりか甘くないと思う。あ牛乳飲みたくなる味ですね。でまあ、さっきね言ったやつこれ、はいま、今は食べないんですけど、これも出ました。バターオジンオポップコーンです。イカバターのポップコーンって感じ。美味しそうだね。これ多分私あの週末の動画で食べると思う。美味しそう。これバターオジンオポップコーン。それからお菓子もう一つすごい軽いんだけど、こちらサトパって言ってもう昔からすごいね人気のある韓国の、お菓子なんですけれども、これのクルバターコグママ蜂蜜バターのさつまいも味が出ました。で韓国冬になるとねすごいさつまいも味がいろいろ出るんですけど、これも、はい、さつまいも味です。ですごい軽いんですよ。握力弱すぎてさ開かないんだよねこれ。握力さ私16とか15とかなの。あすんごい甘い匂いがする。こんな感じのなんかポップコーンみたいな形だ。うん美味しい。カールのもっと柔らかいバージョンって感じだから、こう噛むとシュッなんかシュッてちっちゃくなる感じ。なんか水分でクシュクシュクシュってなっちゃう感じの。あこれは美味しいわ、うん、食べやすいし美味しい。これ止まらなくなるやつだ。ちゃんと蜂蜜の匂いするし、あこれ美味しい。若干しょっぱ甘いみたいな。さっきのタルコナよりこっちの方が全然美味しいわ。これ韓国にいる人買ってみてほしい。やべ止まらん。じゃん。はいじゃあ今度こちらトゥンセビビン麺って言って、トゥンセラーメンってすごい辛いラーメンがあるんですけど、それのビビン麺が出ました。でこれパレットから出てるんですけど、私が好きなパレットビビン麺って言ってそのオリジナルよりもちょっと辛いっぽいですね。ということでちょっとこれ食べてみようかしらね。中にははい、ビビン麺のソースですね。ビビン麺液体スープソースと、あこれ粉末スープだ。粉末スープなんかあるんだね。とあとこんな感じ麺ですね。お湯を入れてちょっと待ってで、ここに穴開けるとこなんですけど、穴開けてお湯捨ててこれ2つ入れて混ぜて食べるって感じですね。でもさビビン麺って冷たく食べなきゃいけないのにさ、お湯捨てた後水で洗わないんだ。ね、またねこれどこからでも開けますよって書いてあるのに、開きますよって書いてあるのに開かないからね。韓国で一番信じちゃいけない言葉、どこからでも開きますよと辛くないですよ。辛そう。なんか見るからに辛そう。見てなんか辛くない？匂いじゃない見た目が。匂いがめちゃめちゃ辛いわ。辛くない唐辛子じゃなくてこう激辛ハバネロみたいなそういう匂いがする。やばい匂いがするこれ。今日私こんなに辛いもの食べる企画じゃないんだけど。はいこんな感じで麺が割と細麺です。まあ、ビビン麺の麺はさ元から細いからまああれなんだけど、あったかいビビン麺です。はい、じゃあちょっとね食べてみたいと思いますよ。すごい匂いがする。すごい辛い。うん、じゃあ辛いものの後には甘いものということで、じゃじゃーん。はい、チェジュ抹茶いちごサンド。いちごサンドなんだけど抹茶のクリームが入ってるやつです。これ美味しそうだね。これセブンなんだけどさ、これで300円ぐらいかな。3000ウォン。こんな感じです。抹茶の匂いはよくわかんないしないけど、中のいちごがどれくらい、すごいちゃんと入ってる。待って、これ中に大きいのがゴロって1個入ってて、あと断面にあるやつ、中にチョコも入ってる。あ、美味しいじゃん。美味しい。ふわって、抹茶の匂いもするし、美味しいわ。じゃじゃーん。
難去ってまた一難みたいな感じで、はい、こちらこれも多分ね辛いと思う。チンタオから出たチンタオエンマラワン餃子、これ冷凍なんですけどコンビニの商品です。でしかもこれグンマンドゥって普通のフライパンで作るグンマンドゥとチンマンドゥって言って、電子レンジで作るマンドゥがありますね。じゃあちょっと開けてみたいと思います。5個だ。しかもやっぱワンマンドゥだからちょっと大きめですね。こんな感じで、じゃあこれをちょっと2個ぐらいチンするかな。ダン、はい、こんな感じです。マーラの味がする。チンタオってさ、なんかビールもあるんだけど、なんかお酒好きのお姉さんはチンタオがすごい美味しいんだって。私飲んだことないけど、日本にもあるのかなチンタオ、わかんないけど、あったら飲んでみて。美味しいらしいよ。でも結構辛めですね。うん、ちゃんと焼いて食べてみたいな。冷凍にしては美味しいし、中のお肉もめっちゃギュッて入ってる。でもちょっと辛いですね。じゃあちょっと辛いということで、じゃじゃん、これも新商品です。アッサムティー、これ台湾のやつなんだけど、タロ味のアッサムティーだって。これめっちゃ気になるね。じゃじゃん、いただきます。甘っ甘っ。でもタロの味もするし、あ、美味しいっちゃ美味しいな。なんかタピオカ入れたくなる味。ミルクティーにタロの風味、若干ココナッツっぽい味もする。182カロリーです。で、今回そのタルゴナ系がね、すごいだって話をしたんですけど、見て、じゃん、タルゴナゲームも出たの。ランダムタルゴナって言って、中にこのちゃんと映画のね、三角丸星傘マークってこんな感じ出たんだけど、これライブでやった方が楽しそうだよね。ということで、週末のライブで何が入ってるかを全部、はい、見せたいと思います。だから今日は開けないけど、はい、週末のライブで開けてやってみます。で、すごい似た感じなんですけど、じゃん、はい、こちらあんバターホッパンって言って、あんバターマンが出ました。今クリームパンも食べて、ちょっと似たようなの食べちゃったので、ちょっと今食べないんですけど、絶対美味しいでしょあんバターマン。これは期待してきる味だと思う。では皆さん大好きな、はい、なんだっけ、デザートに行きたいと思いますよ。じゃじゃーん、今回これだけのね、デザートがございます。マカロン2つ2種類と、それからお餅系、そしてこれがドーナツと、これがチョコパイです。はい、じゃあまずこれから食べようかな。お餅です。ハニーミルク餅。なんかさ、蜂蜜系が多いんかな今の時期、なんだろうね。はい、こんな感じで、かわいい、うん、かわいいですね。で、結構やっぱお餅だから柔らかめで、多分周りについてんのがね、カステラみたいな感じなんかな。割と大きさは大きめです。じゃあ食べます。うん、見て、こんな感じでお餅の中に白いのが入ってて、その中にもう一個ね、なんかソースみたいなのが入ってますね。蜂蜜と、なんだろう、練乳みたいな味がする。牛乳カスタードだって、牛乳カスタード。はい、じゃあこちらが、また虎年だから虎なんですけど、これが、黒ごまのチョコパイです。そしてこれが、これもね2種類出てたんだけど、1種類しか見つからなかったので1種類です。シュークリームぶんおっぱんドーナツ、中にシュークリームが入ってる、このなんか魚型のドーナツです。はい、じゃあこちら、じゃじゃーん、マカロンです。なんか久しぶりな感じするね。これもね、今年虎年だからって言って、虎年の、あ、虎の絵が描いたんですけど、こっちがよもぎ、黒ごま、それかコンゴムルってなんだろう、これがこれチョコですね。ダークチョコ、ミルクチョコ、ホワイトチョコ。じゃあちょっと一個ずつなんか食べてみるね。どんな味を食べるか私が選ぶ。多分みんな見てて分かってると思うけど、何を食べるかちょっと当てて。私はよもぎを食べます。当たった人、当たった人いたら、なんでコメント欄に当たったよって書いていて。なんかちょっと気持ち悪い食感がした。さあ、私はミルクチョコ食べたい、あ、ホワイトチョコ食べたいと思います。こちらのホワイトチョコ、セブンイレブンはマカロン作んない方がいいと思う。はい、ということで、ごちそうさまでした。
はどうだったでしょうか。なんかさ、今回すごい当たりが多かったんですよ。てかなんか買いながらも、あ、今回ちょっと当たり多そうだなって思ったの。だからもう今回ね安心して食べてたんだけど、まさかの最後にやられた。なんかマカロン自体があんまり美味しくなかった。まあ、今回2022年初 の、はい、あのコンビニ新商品ということで、結構ねトラ系だったりとか、やっぱり流行りだったオジンオゲーム、イカゲームのタルゴナだったりとかがすごい多かったんですけど、すごいねやっぱブームですね、うん、ということで2022年始まりましたけど、皆さんどうですか。まあ、今年1年先はまだ長いですけれども、頑張って、はい、生きていきましょう。ということで今回は2022年初のコンビニ新商品紹介でした。それでは今回もありがとうございました。그러면오늘은여기까지。終わり。